trick or treat motherfucker。 これは俺たちの合言葉だろ。ゲームのロード中にこの言葉を言えなかったやつは全てのオブジェクトがカボチャにされちまうって、今朝ロックスター公式サイトに書いてあったぜ。なんちゃって。どうもミスタージテファイモッドです。今回はハロウィンが近いっつうことでふさわしい内容の動画を上げていこうと思います。先日とあるフレンドが発見した GTA 版グレートバリアリーフってのが存在してですね、そのグレートバリアリーフの絵がね、ちょあまりにも忌々しくまがまがしい様だったんで、もうまさにこのハロウィンにふさわしいプレゼントになるかなと思って、今から早速カーゴボブでそちらに皆様をご案内したいと思います。ではついてきてください。こちらです。さあもうすぐ到着ですよ皆さん。場所はですね、デルペロピアの遊園地をさらに北に北上したところにある、プールやテニスコートなどの娯楽施設の砂浜です。皆さんもうそろそろですよ、近づいてまいりました。まだ見えないですよ、まだね見えないんです。これね夜では見えないんです。夜やね早朝ではねちょっと、見づらいんですよ、明るさの関係でね。もう少し待ちましょう。はい、この真下です、真下にあります。まだ何かはちょっとお見せできません。その全貌はまだお見せできませんよ。はい、そこからひしひしとじわじわと伝わってくるこの魔力、この魔力、偉大なる魔力、何なんだこれは。まさにこれがグレートバリアリーフ GTA 版魔女の正体です。はい、ものすごい魔力の正体はこの魔女から、この老婆からね、怪しげな老婆の顔から感じるものでした。いやー、まがまがしい力ですね。私一人ではこれに対抗できないので、今回はね特別にこの魔女のためにプレゼントを用意しましたよ。この生贄の一般市民をね、こいつを犠牲に、さあ放て魔女にくれてやるのさ、トリックはトリートと言っている魔女が、お、飲み込まれてしまった。いやー、さあでは私も一緒に彼女の中へ行け。怖いですねこれ、なんか、いや別に何も起こらないことぐらい分かってるんですけどね、分かってるけどなんかこう怖いですね。さあ真夜中、満月ではないですが、いやー怪しい月夜に、いやーハロウィンにぴったりですね。お、真っ白、真っ白ですね、うっすらと見えるんですね。夜だと全く見えないかと思いましたが、そんなことはない。なんかこうまるで凍りついたような、いてついた彼女の表情、恐ろしいですね。凍結した魔力、氷タイプですかね。さあ水上バイクで、一番プレイヤーから遠ざかった視点でシネマモードで確認できるかなと思ったのですが、あまりにも範囲が広すぎるようで、その彼女の全貌はね捉えることができませんね。どうやらなんか水上バイクでねこうポンポンとね、遊んでいたら何か恐ろしい何かが襲ってきたりしないかな。ご覧に入れよこの水中ゴリラを彼女を反転したらまさかの野生のゴリラが浮き彫りになった。というかこれゴリラなんですかね、よくわかんないですけど、彼女の目がゴリラの口となり、鼻は鼻のままで、彼女の長いいやらしい口がね、垂れ下がったゴリラの目となっております。そして突き出た頬骨が彼女の元鼻ですね。いやーロングノーズ、魔女はやっぱロングノーズですよね。うわー、さあじゃあそろそろちょっと飛び込んでみましょうかね、彼女の中へ。ダイブ、いざ飛び込め。何が待っているのやら、どんなおぞましい結末が僕を待ち構えてくれるんだ。さあ未知なる領域へ、いざ参る。